やるわ。じゃあな、アホくん。大きくなれ。何なんだその目は。さようなら。結婚するっつった。何勘違いしてんの。何金下ろしてんの。結婚式場予約した。ふざけんなよバーカ。私の金じゃん。俺が食べた金だよ。私のためにでしょ。お年のもんじゃん。頭悪いんじゃないのお前。違う、びっくりさせようと思って。マジ勘違い。本命だと思ってたの。調子ねって感じだよ。ほんと鈍いよね。ねえ、頭悪くない？大丈夫？生きていける？そっか、付き合ってたのか。そっかそっか。じゃあさ、別れよ。ね。もう言うなよ。だってさ、言っとくけど、損したの私。私被害者。あんたね、マジ裁判なら死刑だよ。絶対そう、絶対死刑も。ほっと気分悪いからもう行くわ。じゃあ本命行きます。帰んなよ。ねえ、タクシー代ちょうだい。じゃあさよなら。帰んなよ。え？帰んなって。背景、宮本潤様、ご無沙汰しています。あなたと離れて生活するようになり、はや5年が過ぎようとしています。大統領になってダメな官僚どもを辞めさせるというあなたの壮大な計画は着々と進んでいますか。明日、午後の電車で帰ります。純にどうしても会わなければなりません。僕は旅に出ようと思います。純、あの約束を覚えていますか？あなたがいじめられた時、俺がお前をこの世界から連れ出してやるって言ったあの約束です。
やっとその約束が果たすそうです。ある目的地があって、遠いけれどそこまで自転車で行こうと思います。今の時代、試練とか困難とか決まり事は自分で作んないとダメな気がして、自転車で旅することにしました。いつもの格好つけです。気にしないでください。パチンコ屋はやめました。あんまり合わないみたいで、アパートもそのうち引き払う予定です。あまり時間がないので、夜明けにもそちらを出発します。一緒に来てくれると信じています。君の部。ただいま。お帰り。俺。お。もう君のうちは。およ。また順番続いて。はい。ちょっと一休みしてみな。ねえ、ちょっと手伝ってよ。あ？お、紹介する。あの、うちのかみさん、うん、あれ、君の高校の時の友達。さやかです。私、仕事残ってるから。なんだお前。なんだお前。俺行くわ。あ、なんだお前。おう、また二人仲良く買い物でも来いよ。待てってこのバカ。バカの。
一緒に自由にならんか。自由？自由？俺らとは無関係に世の中回ってるだろ。別に生まれたくて生まれてきたんじゃねえよな。気がつけば頭の中に俺がいただけだ。それ前に母さんに言って怒られたことある。母さんなんつった？母さんなんつった？え、なんも。ただものすごい怒られた。勝手に産んどいてよ。じゃあ幸せにしてくれって感じだよな。やっぱ嫌なことあった？何言ってんだろ。何もねえんだよ。何言ったって何考えたって関係ねえんだよ誰にもよ。すごく短く、すごく短く生きてやろうと思ったな。本当はな、チャットで知り合った連中の会に参加しようと思ったんだ。表向きは人生実験のサークルって言ってんだけどよ。人生実験？そう、集団自殺の会社。自殺するんだよ。君ちゃん死ぬの？死ぬんじゃねえよ。本当の自由示すんだよ。自分の意思と関係なくなった。あとは俺の自由だ。どうした？俺も行くの？行かねえかって。じゃあ俺も死ぬの？どうせみんな死ぬんだからよ。いつ死ぬんだって変わんねえだろ。お前がハッピーか？ハッピーじゃない。お前がこの先ハッピーになれると思うのか？なれないと思う。向こうについてよ。死にたくなきゃお前は帰ればいい。旅なんだよね。そう、自由への旅だ。場所は静岡県の港町。実行日は9月9日。明日から数えて7日間しかない。こっからその町まで約500キロ。ギリギリだな。ここがその場所？そうだよ。何があるの？分かんねえ。誰が来るかもしれねえ。じゃあ誰も来ないかもしれない。これがハッタリだったらな。そうしたら俺ら生きてるよ。俺が死んだら悲しい？あんた、なんかあったの？別に。くだらねえこと言うなよ。いい年して言うセリフじゃねえだろうが。海。
行ってきます。バイトだよ。知ってるよ。あんたが変なこと言うからでしょう。バイト見送ってくれたの初めてだね。そうだっけ。自転車は気をつけろよ。来週ね、久美帰ってくるって。そう、よろしく言っといて。あんたいないの。いや、いるよ。行ってきます。行ってらっしゃい。ちょっと寄っていい？おい、さやか！お前、俺のことダサいって言ったろ！後悔させてやるからな。絶対後悔するぞ。俺これからすごいことするんだからな。見てろよ、お前らなんか絶対できないんだから。しばらく海は見れねえな。Soon.